皆さんこんにちは、あこです。この番組初めての動画となりますが、チャンネルをご覧いただきありがとうございます。今日はですね、初めての動画なので、このチャンネル YouTube をやろうと思ったお話と、理由ですね。で、どんな動画を上げていこうかなっていう思っているところを、お話できてるなと思っております。で、ボイトレの成長記録チャンネルになりますので、最後にですね、現状の歌の実力っていうのを、記録として残せればなと思っておりますので、よかったら最後までご覧いただけると嬉しいなと思います。ではまずですね、自己紹介はそこそこにアポです。はい。でこのチャンネルの目的なんですけれども、言った通りで私が今、去年2024年の8月から、ボイトレを始めまして、で始めた理由はミュージカルが大好きで、好きなミュージカルの曲を自分の声でもっと素敵に歌えるようになりたいなと思ってボイトレを始めました。でそこから半年ぐらいなのでまだまだ初心者なんですけれども、そういった中で自分が歌ってるところの記録を残していくっていう目的がまず一つ目と、で、それだけだったら自分の中で完結してもいいんですけど、私がもう一つ大事に思っているのが、この自分が学んだことを人に伝える形でアウトプットするのがすごく上達のポイントになるなと思っていて、なので2つ目が自分の学びのアウトプット。自分が勉強したことを自分の中で完結すると意外と曖昧なところがあったりして、でそれを人に伝えるって思うとちゃんと整理してね、ここが曖昧だったなっていうところとかも自分で分かりやすく噛み砕いて説明できるようになるので、そうすると自分自身もちゃんと理解できてる部分、実はできてなかった部分っていうのが明らかになって、それがすごく成長にもつながると思いますし、もしかしたら私みたいにまだこれからボイトレ始めようかなっていう方とか、始めたばっかりの同じ立場の方とかにも何か、参考になる部分があればいいなというのもあって始めたのがもう2つ目ですね。そうで、もう一つ最後が、これはそのボイトレに限らずなんですけど、私も今いい大人になってからこのボイトレっていうのを始めたんですけど、大人になってからもこの自分の夢みたいなものを目指したっていいんだよっていうのを何か動画を伝えて動画を経由してお伝えできればなと思っていて、その夢っていうのが何かお仕事にするとかそういうところだけじゃなくって、実はやってみたかったんだよねとか挑戦してみたかったんだよねっていうことって皆さん誰しもあると思うんですけど、結構大人になるとね、今更始めてもなとかね、もう何歳だしなとか思ったりすると思うんですけど、そういった忘れかけてた今までやってみたかったこととかにちょっともう大人だけどやってみようかなとか、そういう風に思えるような何かきっかけとかになったら嬉しいなっていう気持ちもあって、YouTube チャンネルっていうのを通して、自分のボイトレの記録っていうのを残していきたいなっていうのを思って始めてみました。はい。っていうところがこのチャンネルの始めた目的となります。どんな動画をね出していこうかなって思ってるかっていうと、その自分が今やってる課題曲の練習風景とかを載せて、どういうところが課題なのかっていうのを明確にしたりとか、それを克服するためにこんなことをやってみたとかねあとはボイトレなので、喉のケアとか、体も自分の体が楽器になるので、この体のケアとか
そういったところで勉強したことを皆さんにシェアさせていただいたりとか、あとはミュージカルの曲をメインでやるので、その曲の背景、歌ってる人の人生とか、そのミュージカル全体のストーリー、時代背景とかね、なんかそういったところも理解すると、こう一つの曲っていうのがもっと深い意味を持って見えてくると思いますし、そういうのを知ってながら歌う方が感情移入もしやすいですし、あとは単純に私がそういうのを調べるのが結構好きっていうのもあって、その曲を一曲をね、こう分析するような、動画とかも今後作れていけたらなと思ったりとか、でもうちょっとこう自分の歌にこう自信が出てきたら、歌ってみた動画とかを丸々一曲ね歌う動画っていうのも出せるようになったらいいなと思いつつ、そんな感じでやっていきたいなというふうに今考えています。はい、というわけで、今ボイトレ始めて半年の私の歌の実力を記録したいと思うので、今私が通っている教室で歌っている課題曲を歌ってみたいと思います。で、歌う曲は、アナと雪の女王のレッド・イット・ゴー、ありのままでを歌いたいと思いますので、よかったら聴いていってください。ちょっと立ち上がって歌いたいので、今日はこの画角でお願いします。で、今左耳で音源聞きながらやるのでアカペラっぽく聞こえるんですけど、音源聞きながらやっています。働き合いだけちょっと事前にいろいろ微妙に何回か歌ってるんで、よし、じゃあちょっと歌ってみたいと思います。ちょっとね、浮ついちゃうところがあって、重心下げる、ドン、ちょっと膝曲げて歌おうかなね、顎が出ないように体まっすぐやってみましょう。降り始めた雪は足跡消して真っ白な世界に一人の私、風が心にささやくの、このままじゃダメなんだと戸惑い傷つき、誰にも打ち明けずに悩んでた、それももうやめよう。ありのままの姿見せるのよ、ありのままの自分少しも寒くないわ、悩んでたことが嘘みたいね、だってもう自由よ、何でもできる、どこまでやれるか自分を試したいの、そうよ変わるのよ私、ありのままで空へ風に乗って、ありのままで飛び出してみるの、二度と流さないわ。
冷たく大地を包み込み、高く舞い上がる想い描いて、花咲く氷の結晶のように輝いていたい、もう決めたの、これでいいの、自分を好きになって、これでいいの、自分を信じて、光浴びながら歩き出そう、少しも寒くないわ。はい、というわけで戻ってきました戻ってきましたアナ雪ね。難しいですよ、この曲ね。歌ったことあります？なんかね、流行ったからカラオケで歌った方もいっぱいいらっしゃるんじゃないかなと思うんですけど、23回歌うと声が潰れるのは多分私の発声の問題と、もともと結構そういう曲なの知らないわかんないけど、そんな感じです現状今ね、まだ練習ほやほやの私はボイトレ半年ね、半年、こんな感じです。教室でのレッスンは月1で1回2時間枠でやっていただいていて、で2時間のうち前半を、呼吸とかボイトレ、発声とかやっていて、で後半は曲をやっていくっていうような感じで、半年ぐらいやってます。そうなんですよ。でボトルが落ちてるで、ボイトレ始めて半年かで、半年のうち半分はそういう初めてなので、そういうね基礎の練習をいろいろやらせていただいてしていただいて、で後半は今年の1月にその教室の発表会があったので、発表会に向けての、練習をしたんですよね。そうで、なのでその初めて一つの曲を発表会で歌うって決めたのがキャッツの劇団四季さんの「メモリー」なんですけど、そうメモリーっていう一曲をこんな長い期間自分で掘り下げて練習したっていうのが初めてだったので、それがすごい貴重な体験だったんですよね。でそれで、すっかりミュージカルと、ボイトレにはまってしまって、今に至るんですけど、そうで次はこの「アナ雪」をねやってみようって、メモリーもそうなんですけど、私が選ぶ曲がみんな難しすぎる今の私にとってまだ難しくない曲の方がないからそうですね。だからこれからこの「アナ雪」の曲がいつかね、喉も枯らさずに歌えるように、感動的に歌えるようになったら、すごい自分も感動するなって思ったりして、ちょっと練習を積み重ねていこうかなと思っています。というわけで今回の動画は以上で終わりにしたいと思います。ちょっとこれから試行錯誤、動画の撮り方とかも、試行錯誤しながら、皆さんにちょっとでもね楽しんでいただけるようにやっていきたいと思いますので、よかったらチャンネル登録とかグッドボタンとかいろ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 ありますよね。ありますよねしていただけると嬉しいなと思いますし、次回の動画もまたご覧いただけるととても励みになります。というわけで今日はここまでとしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。